レッコミックやついです。テレッコミック今勝ちです。ちゃんとドラマ見てる片桐仁です。ほら、5月の21日ということでございますけれども、ジョージルーガーズよろしくお願いします。あ、早めの、早めの告知です。タナシューにはすぐ言いましたからね。タナシューってうちのね、あの若手ですけどね。なんか脚本家になりたいとか言うから見てんのかとか見てないとか。いやもうすごいパラビで見れるからもう強いんですよね、やっぱ圧がね。やっぱ、ドラマとか全く見てないんですよ。いやいや、だからアニメと映画だっていいじゃんね、別にそれはそれでも好きなものをね、見ればそうそう、面白かったって、うん、面白かったって言ってましたね、よかった紹介できて。おめえ見てねえだろみたいな口調で言いますからね。違う全然。いや違う言ってましたもん、だってまあね、エレベーターでその帰り際に本当捨て台詞のようにはぁっつって。大丈夫ですか。その何の話ですか。そのドラマをその片桐さんがね、はい、まあ、うちの若手が毎週ねポッドキャスト撮りに来てるじゃないですか、はいはい、でそれでタナシューってのとチビシャトルって2人が、うん、その出た回があったんです、うん、はい、でそのチビシャトルってのは一回あの僕らがそのコロちゃんにかかっちゃったところに、その、休んじゃってね、うん、それでポッドキャストにねゲストで来たんですよ、ね、片桐さん一人の回で、はい、だその時にもう一回説教は受けてるんですよね、その放送中に公開で、うん、その片桐さんの作品をなんか間仕切れみたいな感じでしたね。すごい空気になったっていう、はい、うん、それがあったんですけど、それ以来のこうまた再会だったわけです。ポッドキャストでね、そう2人でやるからって、ね、なんかしら片桐さんもずっとなんか怒ってるんですよね。ずっと怒ってるわけじゃないんですけど、なんか壁際にだってもう追い詰めてましたからね、チビシャトルのこと。追い詰めちゃうんだよね、場所的にね。ご時世今この令和の時代一番良くないパワハラになっちゃうんですね、うん、そうなんです。なっちゃうともうパワハラですけどね、うん、やっちゃうんですよね、うん、だから後輩にお前なんで見てねえんだよ、もうダメですよね。そもそもそれは別にいいじゃん、個人の自由興味ありますっていうくせに見てないっていうからさ。いやいや、だから見てないけど興味ありますって言ってもってことじゃないですか。ドラマとか、自分がやりたいってことだよね。そう、まあ、でも例えば聞いたらやっぱ面白かった、すごい、うん、だから楽しあのチビシャトルはこうやって話せば面白いんだなっていうことを教えてもらったよ、タナシューに。タナシューがやっぱ先輩後輩、長年の先輩後輩だから、うん、チビシャトルの面白さを引き出すのはやっぱうまかったね。あのポッドキャストありますんで、決意番外編ね、聞いてもらえればいいですけどね、ということで一番良かった、うん、あれはもう舞台そしてテレビのね、セリフを覚えてますけど、宮迫さんのそのもうコントが近づいてきてて、この前ですよ、その一昨日ですか、はい、宮迫さんの事務所に行って、うん、それでもうネタもうせなあかんのちゃうかみたいなもう LINE で来てたんで、まあそうだよね、じゃあ行きましょうって言ったら俺しかいないんで、うん、あれ、うん、なんで他二人は、はいはい、いやもうあのスケジュールがないんで、当日まで多分来ないと思います。当日までとかないけど、まあでもまあ近くなっちゃうよね。いやそうらしいよ、うん、本当にそのいやどうか当日まで1日しか開けられないっていう俺は聞いてるから。いやまあそんなことは俺はないけど、宮迫さんに伝えたら、うんうん、どういうことやねん。よくもう名人芸ねえ。浮かぶわ、顔が浮かぶ、顔が浮かぶね、浮かぶ、うん、浮かぶね、うん、で今急遽、うん、浮上したのが浮上、だっておうどういうことよ、俺、うん、宮迫さん、はいはい、ハイハイの2人の4人変則エレカタ、エレカタサコでやろうかな。エレカタじゃない、まあ、エレサコハイ、エレサコハイ、ハイハイ、エレサコハイハイで、まあまあまあね行こうか、うん、みたいな、うん、今ちょっと話になってんですよ。ハイハイは どういうことなんで、なんでかっていうと、うん、それ宮迫さんの事務所に行って、はい、まあまあ、まあスタッフさんがね、はいはいはい、まあ、取って、うん、で別にそんなに決めないんで、うん、でまあ、あの宮迫さんの YouTube でコントやりますよって発表したら、うん、まあその宮迫さんのファンの人たちも、うん、まあ我々のファンの人たちもなんか、うん、うわすごいな、どうなるの、まあまあね、なんてなってた割には1ヶ月ぐらい何の音沙汰もないと、うん、まあうね、こうざわついてるらしいんですよ、やらないんじゃないのみたいな、そうかどうかっていうのもあったらしく、ね、じゃあもうちょっとちゃんとコントを作ってるとこも、ね、うん、あそうかそうか、うん、お知らせせなあかんやろっていうのはもちろんあるし、お知らせも何も本当作らなあかんやろっていうのがあるから、確かに、まあ、宮迫さんの方から我々の、俺が本当は言わなきゃいけないんだけど、宮迫さんの方から打診を受けて、じゃあなんつって、そうだね、じゃあこの日ですかねなんつって言って、
まあ俺も一応カメラ回したんだけど、はいはいはい、でさ撮ってて、でも初めてのコントを、そうだよね、打ち合わせもじゃあ YouTube で流すってことね。そうよそうよ。でネタ今いや進行中みたいな、進行中、ね、もちろん稽古の場所とか、うん、でも本番も流すんでしょう、わ、うん、からないけど、うん、でまあ宮迫さんとちょっとネタの打ち合わせして、宮迫さんがちょっと考えてくれたりしてて、うん、ああちょっとこんなのどうかっていうやつはどうやって言ってるから、うんうん、いや僕は本当何にも考えてなかったんで、うん、すげえなよく言ったら考えてなかったっていうか、そういうのをやるのかと思ってたんですよ。ああまずね、そのそもそもどうやってどうやってこういう形で思ったら、宮迫さんの方はもうちょっと考えてくれてたんですよ。そうかそうか、でこういう感じどうやみたいな、うんうん、でもそれだってとりあえず俺はもう間髪でいう役をやってましたけど、でまあ何だお前みたいになってちょっと変な空気になって、その前にちょっとあの宮迫さんのコントとコントやる一緒にやるっつってものすごいみんなが盛り上がってくれて、そうだよね、映画座のファンも、うん、わーなんて喜んでくれたんですよ、うんうんうん、ああちゃんとね話したらね、ああよかったなーなんて言って、うん、でまあちょっと人笑いあのソリッドなやつも入れとこうと思って、うん、まああのすごい評判悪い人もいるんですけどねなんて言ったらスタッフさんが、嘘でしょ？そんなことはないみたいになって、ああちょっと違うなって、違うなって。いや、俺も感づいたけど、ね、宮迫さんも、あ、まあな。こんな、これ、これ、テンションね。まあな。まあ、ちょっと OK、ね、まあ。いやいや、わかるでしょう。まあ、あの、アンチも多いからね。いや、確かにね。で、まあ、いや、で、俺も、どっちに行こうかなと思ったんだけど、うん、スタッフさんの顔見てたら、スタッフさんだよ。あ、これは入れちゃいけないやつか、小馬券のやつだと思って。小馬券です。小馬券のパターンだ。あの、悪く書いたアンケートは、スタッフが全部弾くでおなじみの、小馬券のパターンだと思って、あ、これはダメだ。だけどやめろ、これはダメだ。じゃないって言ってやる、これはダメだ。本当の話はやめろ。やめろ、本当の話っていうのが。それが一番ダメだと思ったんだけど、もう一発行ってみたんだよね。すげえな。すげえな。いや、見せましょうか、なんやばいな。バイプッシュだね。俺に来たやつ見せましょうかなんつったら、うん、もうちょっと、スタッフさん、ちょっと、なんでそんなこと言うみたいな。確かに、確かに。まあ雰囲気は。うん、よくない。で、宮迫さんはやっぱちゃんと。まあまあ芸人だからね。いや、まあ、テンション流れやろ、みたいな。うんとはいえ、うん、その二人が来ない時の、ねえぐらいのテンションはないわけそうですね。ちょっと余裕があるからね、うん、やっぱその時はね。ねねテンション下がるやろ。うん、みたいな。まあ使わないとこみたいな。そうね。僕ここはもう全部オールだって、ね。いらないでしょって、ね。たぶん YouTube にはここの下り全部勝つ、まあ。ないだろうね。ないだろうね。宮迫さんの方。俺もやばい。こういうのはダメなんだと思って。やっと YouTube で。すぐに引き返そうと思って。まあすぐじゃないよ。一回やっちゃった。うっそってやったから。使ってほしいな。嘘じゃない。嘘ではそうなんですけどね。なんでそんな嘘つくねん。上がらないな。そこもつくないじゃないですか。そうなんですけどね。まあ、ちょっと一発入れようかななんて思って。それよりも本当に評判良くて、みたいな。まあまあ、そっちでね、ちょっとね、フォローして。グッと戻したんだけど。いや思ったよりこういうのダメなんだな。いや、まあまあ、そう、いろいろあったからね。なっちゃうんだよ。そうだ、思ったけどね。まあでも、ほとんどが期待ですから。まあそれはそうです。他に何人かいるだけで。ね、それ目立っちゃうからね。ほんのちょっとですよ。うん。それをちょっといじろうと思ったら、それもないってこと。ないってこと。ええって言われちゃうよ。スタッフさんも。スタッフさんがもう目なんですか。なんでそんなこと言うの。なんでそんなこと言うの君みたいな。出してあげてるのにみたいな。まあまあ。で、協力を惜しまないのになんでそんなこと言うの、ね、みたいな。よくしていただいてるけどね。うん、そしたら俺もやっぱなんでそんなこと言うんだろうと思って、俺も。反省しましたけどね。一回突っ込んじゃってね、また。二回やっちゃってるからね。反省したんですけど。まあまあ。そういう時はやっぱりあの、ブレーキ踏んじゃいけないっていう、自分の中で思ってたんで。もう一人、ふくってやったんですけど。裏返る時もあるからね、そういうのでね。そうなのよ。でも、やっぱ、スーってテンション上がらなかったんで、あ、これは本当ダメだなと思ってすぐ引っ返して。まあまあ、じゃあもうネタ作りましょう。そうね、そうネタで、どんな感じなのかね。まあでもなんかこう、漫才とコントどうするみたいなところから。まずもそっからね。実際誰が来れるのか本当にわかんないですよね、とか言って。ああまあ。稽古日が1日、当日、うん、当日ってことないよ。当日ってことない。前の日1日しか開けられないっていう話ですってなったから、うん、マジか、みたいになって、うん、どうするかな、みたいな。で、まあちょっとこうアイデア出て。はいはい、うんうん、でまあそれをこう台本に一応していかなきゃね、なんてところでまあ今回は終わったんで、まあまあある程度でも宮迫さんの作り方がなんかやっぱ似てて面白かったね、自分と中国っぽい感じだ、やりたがる人だったね、あまず立ってみようみたいな、ね、ちょっとやってみようかみたいなのをで、ちょっとすいません、あの、うん、いないんですよ、まあまあ確かにな、今回な僕としかいないですよ、まあまあ、2人ってなった時に、うん、
その宮迫さんと同じ日にやついフェス出るやつ見てて、うん、ああその芸人たちをね、ハイハイの名前が光ってたんですよね、やっぱハイハイって出てて、そしたらそのスタッフの人が、うん、兄さんハイハイが出てますって言うから、あそうかってなって、ハイハイにやってもらうかみたいな言ったんですよ。あ宮迫さん、まあそれハイハイの上田君と宮迫さん仲いいみたいで、なるほどね、そうなのね、すごい仲いいんだ、うん、関係性があるのね、うん、うん、じゃあ俺もまあハイハイ仲いいし、うんうん、じゃああハイハイにじゃあ白田よろしくね、うん、ちょっと代役本番までの代役で出てもらって、ね、白田が代役でおなじみっていうのが伝わってるか分かんないとこ、そうですね、白田の人といえばスタンドイン、うちのまたこれも若手ですよ、忙しい人の代わりに、うんうん、あのカメラリハ的なのも兼ねつつ、まあ他の方の相手役として、うん、まあ、ね、セリフを覚えて、はいはい、ちゃんとその人と同じように演技をする役ですよね、うんうん、まあいいですね、で本番までにその人が来た時にこういう感じになってましたよっていうのを伝えると、動きとか、ね、それスタンドインという役なんですけど、うん、はい、まあ、それ白太郎氏、うちの後輩白太郎氏がまあ得意としてるというか、うん、得意としてるから、いや聞いたことないよ俺、基本は入れてるって、いや分かんない、基本セリフを、うん、セリフを、いや白そのスタンドイン入ってるんでっていうので結構どやってくるっていう、あ、そうか、それでいろんなね、うん、イベントを断るっていうの、ね、どやりスタンドインとして有名じゃないですか、どやスタンドとして有名な白太郎氏だけね、うん、見ることないでしょ、どや太郎氏が、うん、その、ね、まあやってたので僕も覚えたんですけど、うん、それでまあ、はい、ハイハイがちょっと本番まで、ねうん、スタンドにして、うん、本番前に片桐今たちがもしスケジュール OK になったらちょっと耳に入れていただいて、それでやりましょうみたいなことになったんですよ。でもハイハイ空いてるからっつったら、もうあの宮迫さんがとにかく2人は、うん、あの1日も、うん、あの仕事が入ってないってことだよ、そんなわけないだろ、いやそうやらしいんですよ、そうハイハイだよ、だって、うん、面白いですね、面白いよ、まあでも入ってないんですって、とにかくで、まあ、ちょっと、うん、今その上田君は奥さんがやってる餃子屋さんで働いてるらしいんですよ、うん、はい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 、うん、バイトとして、はあはあ、奥さんに雇われてるみたいな感じらしいんですよ。で、それが結構週5で入ってるから、それちょっと忙しいんじゃねえかってなってたんですけど、ガンちゃんね、ツッコミの方は、うん、そのパチンコしかそのしてないんですって。いや、それどういう意味で仕事としてってことか。みたいなんですよ。もう何年もパチンコで食ってるんですよ。ね、あ、で、どういう意味で、そう、あ、いいね、それはそれで、ね。朝から並んで、はいはいはい。で、夕方まで打って。まあまあまあ。パチプロ。っていうことらしいんですよ。ちょっと。ガンちゃんは。あ、それはもう、どっかのネットの番組とかでもなく。なく、リアルに、もうずっとそうらしいんですよ。逆にすごいけどね、それもね。だって、モンハンもさ、3000時間くらいやってたじゃん。すごかったね。すごいんだよね。うん。だから、キューってやるんじゃない？ああ、もう入れ込んじゃうのかね。うん、だから、その二人は、もうその、空いてるんちゃうかってなって。はいはいはい。で、一応、電話したのよ、ああ上田くんに。じゃ出なくて。ああ、まあまあ、忙しかったから。ああ、そっか、やっぱバイトしてんのかな、なんつって。ああ、そっか、すぐかかってきて、ね。うん。ただ飲んでたんだよね。ただ飲んでては、見て、わかんなくなったよ、とか言って。いや、楽しい。気持ちよさそうな。で、ここで、はいはい、こういう味になったんだけど、どうって言ったら、もう毎日行けるって言って。毎日行けるって。心強い。まあ、確かにね。いいもんね。だから、ハイハイと、俺と宮迫さんでなんとなく固めていくのかな、まあ、ええわ。本当に？いや、でもそれで出来上がったらね。もう俺ら出なくていいやん。ね、わかる。無理でしょ。それは、なかなかね。いやいや、でも、ハイハイとやってもね。いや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 、だってゲストで出るじゃないの。入れ方宮迫で言ってるわけだから。いや、まあそうか。言っても。急にハイハイとやっても。いや、だったらなんかね、うちの後輩とかの方がまだね、なんかね。いや、それはそれで気を使うやろ。まあね。気を使う。宮迫さんがね。宮迫さんが、そうかそうか。そうか、そこのつながりがある。俺は別にどっちもいいよ。そうね、でも宮迫さんが多分そっちの方がやりやすい。そうだろうね。確かに、ね。心がこう休まるんじゃないの、うん、まあまあ、まあそうね。確かに。知らない人じゃないからね。うん、で、まあちょっとこうやって。うん、で、まあまあまあ、それでまあちょっとまとまり、まとまるまではいかないけど、うん、まあこういう感じでどうかななんつっていうところで一旦終わってんのよ。なるほど。またちょっとね、わかんないね。また行かなきゃいけないんだけど。そうだね。まあその打ち合わせをね、はいはいはい、あとネタ作り自体をやんなきゃいけないから。すごい。これこのまま放っといたらもう。まあそうだね。結構行っちゃうからね。
そうだよね。もうそのままね、間空いちゃうからね、またね。空いちゃいそうだし、もう何気にもあと30日なんで、うん、ちょうど。1ヶ月。1ヶ月。うん、だね。やっぱ新ネタをやるって言ってるから。ああ、すごいね。かっこいいね。これはまあニュースにもなるでしょうしね。いやでもだから相当注目度が上がってるみたいなのね、やっぱ宮迫さんのチャンネルでも。そうだよね、周り。まあ私にもその宮迫さんのファンからの、はいはいはい、メッセージも来ますから。ああ、まあそうね。と、これちょっとなんか変なの見せられないね。まあそうだよね。で、なんかあの、ドリームマッチをね、宮迫さん出てたから。ああ、そうかそうか。その時も2回ぐらい出てたのかな。うん、で、最後は、さまぁ三村さんと宮迫さんだったかなんかね、はいはい、どうしてたんですかなんて聞いて。したらもう宮迫さんが全部作って3時間三村さん寝てたって言ったからね。それでやれるんだっけ。それでできるんだと思ったから、まあまあこれもう任せちゃおっかなと思ったんだけど。すごい2回やってくれそうだもんね。 4人っていうのはどうなんだろうね。ね、多いけど人数的にはね、うん、コントとか2人だったしね。うん、まあでもコントで言えば4人はまあ別にね、まあ、役割をね分けてってもね形だからどうしようみたいな。後から出てくるとかね、いろいろ。やっとこう、コント作り始めてるんですけど。そうか。普通に、1からだからね。そうだね。何でもできるから、ゼロだから、ゼロというか。かなり大変だよ、だから。そうね。ゼロ1が大変だよね。そう、どういう形にするかっていうのも。うん。で、一人だけ関西弁だし。そう、なんか、まあね。だから漫才をやるにも、一人ツッコミが、関東だけど、まあ三村さんとやってんだったらいいんじゃないですか、うん、まあ別にね、できなくはないんだけどね、うん、できなくはないとは思うけど、うんうん、でまあこっちもね、やってほしい、こういうの宮迫さんにやってほしいっていうのは、はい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 、俺が提案したのは、うん、宮迫さんが、うん、あの4人でやるコントを作って、うん、3人の役を宮迫さんがやって、うん、1人の役を俺たち3人がやって、なるほど、それで、なんでお前らやりはんねんって、4人でやったら楽やないかっていう気持ちで終わらせるコントを提案したんだけど、嫌だって。面白そうだけどね。まあ、動けるし、ね。それは、本当にしんどい。しんどいね。しんどいはしんどいけどね。そしたら、2人が来なくても、まあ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 。成立するし、まあ分担がね。面白いじゃん。まあ、なんでこの役を今たちがやって、うんうん、この役を片桐がやらないんだって、確かにみんなが思うようなことで、うん、宮迫さんが3役やって、確かに、で、俺たちは1人でいいような楽な役を3人でやって、っていう、コント面白いかなって。まあ、ファンの人も喜ぶもんね。いいかなと思って提案したんだけど、翻弄される感じがね。とにかく宮迫さんが本当にしんどいから、うん、それはやりたくないって言ってたけど、まあまあね、もう一押ししたらやれそうではあった、うん、面白いっていうね。もう一押しってもう完全に出た台本を作り上げていったら、まあそうですね、まあじゃあやるかっていうかもしれない、ね、うん、とりあえずやってみようかってなればいいけどね、うん、立ってね。ちょっとなんかやっぱ心どここにあらずだったけどね、宮迫さんも、ね、あ、そうなの、なんか何がないって言ってたね。いやまあなんか見るけどね、やっぱそういう動画はね、保険をなんか解約したい。まあ、いや一応ね、まあ、そのやついフェスのクラファンがまだ 33% と、うん、いやちょっと全然進んでいかないんですよ。難しいね。ちょっと宮迫さん ね、スーパーユーチューバーじゃないですか、うん、そうよ、だからなんとかなりませんかなって、うん、打診しようと思ったんだけど、ああちょっと保険を解約して、その俺には、俺はもうお金が今、本当にないから、重いな理由。協力はできないって言ってた。まあまあ、そうね。十分協力してもらってるけどね。うんうん、もちろんよ。まあね。うん、まあでも、まあ、額はね、その、いや、ありがたいよ。だからもう。考えるよりかありそうだけどね。うん、ありそうな感じ。優遇上でもなんかちょっとチラシ配りますって言ってたからね。うん、あら。でもまあ、嬉しいね。ありがたいよね。ありがたい。そんなことしていただいて。うん、出ますっていうね。保険解約したばっかり。何の保険？満期なんじゃない？満期なんじゃない？違うみたいな、ね。もう、まとまったお金が欲しい、必要なんだ。ちょっとその、必要になっちゃったかな、今まで。入れられへんわ。何十年もかけてきたやつかな。うん。牛宮城で撮った時の雰囲気ではなかったよね。うん、そうか。でも牛宮城もオープンしてね。まあめちゃくちゃ調子いいみたいなね。ね、うん、あ、ならいいけどね。僕は違う。なんかちょっと。また違う方向。なんかやり、まあ、なんだろうね、いろいろ。まあでも、まあ、一応進んではいるから。なるほど。うん、ああ、じゃあもうそれはもう、こっからちょっとまた、じゃあ YouTube とかで、ね、情報を、ね。大鳥でやろうって言ってて、今。あ、でもいいと思う。大鳥はいいんじゃないかな。本当らしい。それはね、注目だからね。そうやろ。うん。まあ、一番最初にやるか最後だろうかね。うん、いやでも最後は、
歌の歌も歌うから宮迫さん歌合戦の、うん、なるほど、歌合戦を先にするか、はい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 、コントを先にするかみたいな話をしてたわけ。うん、どっちかね。でもやっぱりその俺の感じでやっぱ歌歌ってからコントじゃないですか、ね、みたいな、うん、コントの方がまあまあそうね、歌はね、コントがやっぱり歌でまずバッと出てね、歌は、まあ、同じ日に、うん、同じ、ね、その日しか出ないから、うんうん、歌を歌ってから、うん、コント満を持して新ネタみたいな方が、ね、気持ち的にもいいんじゃないですか、ですね、なんつって、うん、でまあ練習時間もそっちの方が伸びるから、うんうん、そうだね、間で、そうそうそう、まあ、いいんじゃないですか、うん、なんつって、まあ、ほんと結局どうなるかは分かんないんだけど、まあまあまあ、今コント鋭意制作中で、ね、皆さんちょっと楽しみにしていただいて、チケットの方もね購入していただければと、クラファンね、あとね、あー、クラファンね、グッズ、グッズね、ついてきますから、これも皆さん、うん、来週で最終アーティスト最終発表、あ、来週の26日に、なるほど、5月の26日に、やついフェスの今年のもう全てのアーティストが発表になって、うん、で全てのクラファンの、リターン品も発表になるんで、うん、ああそういうこと、26からがもう、ね、クラファンのね、26からがもう本当の戦いっていうこと、まあ全部が出揃ってっていうね、出揃って、うん、残り3週間どうすかねっていうことになって、そうね、ぜひ皆さんちょっとね、まあそこまで見て、こう言ったらもうそこまで入れないよね、全部上位見てからっていう感じ、うん、まあまあそういうのもあるよね、まあそれもいいんですけど、うん、まあぜひね、はい、来ていただければありがたいなと思いますので、はいはい、6月の18、19、エレカタ劇団もやんなきゃいけないからね、あ、そうだ、これも大変だね、エレカタ劇団と、うん、その宮迫さんとの新ネタの日が一緒の日だから、あー、それは先にちょっとあれ、どっちエレカタ劇団が先だ、時間的には、エレカタ劇団は多分先に、ね、歌合戦の前、うん、そうだろうね、全然先にやると思う、ね、だからね、そっちももう、いやみんなと、みんなが集まる日が、そうだね。ないと思うんだよ、ね。また、そうなると、西寺豪太さんとハイハイが入っちゃう可能性もある。どんどん新規メンバーがもう入っちゃう可能性あるよ。中田劇団に宮迫さん。いや、先出ちゃうの。それはダメでしょ、それは。ね、それはいいだろ、別にもう。出てもらえない。中田劇団の中に呼べないよ。そう、呼べないよ。練習せえやって言われるから。素人の方がおもろいやないかいって言われてる。エレカタ劇団も、そうね、会ってないからね。前みたいにみんないたからやってたけど。まあ、そうだよね。わざわざ、それもうやめて、親しい人たちを集めてさ。川尻も豪さんもいないからね、今ね、スタジオにね。エレカタ劇団さ、やめた方をまた呼んで集めてやるっていう、なんだろうね、肩温めてると思うよ、豪さん。豪さんはもう出たくてしょうがないと思うよ。どんなセリフ欲しい、あの、くれるんだろうって。10年ぐらいやる気なかったけどね。ラジオはね、やる気なかったけどね。エレカタ劇団はほら、やりたいから。そうね。激痩せしてから、ね。激痩せしてから。あるだけど、確かにね。まあ、あと星川くんね、新しいエレカタの作家の星川くんも。そうね。とにかくその、相性が悪いんで、エレカタ劇団と。まあ、自分の、その、ね、持ってるキャラが合わないんでね。いまいち星川がみんな面白いって思ってもらえないような状態だったんだな。やっぱり、入れ方劇団ってみんなを生かす劇団だから、作家が面白い劇団なんだよね。そうなんだよ、ディレクターとかね。いや、唯一星川がなんかいまいちこう、やっぱサイズ感が合わない。サイズ感がね。そうだよ。入れ方のさ、コントライブでさ、その、マクマ映像を作るんですけど、そのマクマ映像で、まあ、だいたいやついフェスの時の入れ方劇団の模様を流したりするんですよ。そうだ、毎回ね。去年、あ、去年。テーマになりつつありますよ。今年の頭にあった入れ方のライブでも、それあったんですよ。そうですね。それで、今回は、呪術廻戦やりまして、うん、はい、で、まあ、星川も出たんですよね。うん、デビュー戦ですよ。出たんですよ。出た？出ました。出ましたよ。で、星川が出た瞬間に、そのテロップが、うん、菊池に任せてたテロップが、映像ね、はい、やってくれてるね。はい、むちゃくちゃ滑っている星川って。きっと、きっと、きっと、芸人のアキレス腱を切る星川みたいな、ニュアンスが書いてあって、それを見て、まあ、さすがにこれはないだろうと、まあ、俺訂正しましたから。それはそうよ、いまいち空気の、うん、合わないみたいに変えろよ。気使っちゃったよ。まあでもそうだから、そもそも星川は星川。ダメだよ、お前芸人に。そうよ、面白さあるんだけど。めちゃくちゃ滑っているなんて書いちゃダメだろ、お前。
だけど、いやでもそのディレクターに思わず書かれてしまうような、やっぱちょっとその、ああ、合ってないなと思いながらやっぱりやっちゃった。いや、ディレクターもあれですよ、その受けようとしてというか、うん、そうそうそう、この状況でも笑い取るためにちょっと厳しいことを言ってみたってことだと思うんですけど、うん、まあまあまあ、ね、その厳しい言葉すらもそんなにこう、うん、まあ、スッて流されてる感じになってるよね、うんうんうん。そうなってくると本当にその星川が。そうだよね、テロップさえも滑らす星川とか、まあまあ、そういう風にまた2段3段で。テロップでただなんか、テロップでただ悪口言ってみたいになっちゃってるじゃん。だからもうやめろって。これは、そのエレガタ劇団とは、そう、自分の芸風が合わない星川に変えろよって。変えたんだよ。そうなんだよ、そうなんだよ。危ないんだよ、俺。あれ、すごい優しかった。変えてもらったんだよ。変えたやつも、毎回映像あそこの部分すげえ滑ってて。あれ、いや、滑ってるよ、どっちも。そうなんだけどよ。だけどよ。こっちも、滑るってなんだよ。こっちも分かってる。ただただ接続してきたとこだしさ。そうだな。うん、そうそうそう。ちょっと接続。オールカットしてもよかったんだよ。そうですね。はい。でも出てるってことは確認してるから、うんうんうん、出てるってことは出さなきゃいけないから。はい。そう、分かってなかったってことですよ。やっぱりあまりにも、その、はいはい、自分の好きな笑いと違いすぎて。これ俺がテレビのディレクターだったら、あそこもうバッツリだよ。はい、もう出てないことにされちゃうやつだよ。まあまあまあ、だって優しさで、はい、どっちがやるんすよ、どっちがやるんすよ。難しいとこだよね、これは。滑ってるとこだよ。でも、やっぱ作家として入ったっていう一年目だからね。入ったばっかりだしね。だからやっぱね、出しといた方が。やり方劇団で、滑ってるとこばっちりやってたら、はい、全部ばっちりになっちゃうんだよ。まあまあ、そもそもね。滑りながらも笑いを取るっていう。そうですね。だけど、やっぱそこしか、はい、その辺はね。だから、滑りながらじゃないから、うん、笑いを取る芸風だから。うん、そうだそうそうそう。だから、まあ、ちょっと合わないなとは思ってたでしょ、やっぱ、なんか。いやー、そうですね。今年もだから、それ。難しいなって思ってました。今年も滑るよ、だから。この心の呪いだ。星川。呪いかかっちゃった。すごい、すごい見たんですよ。その川尻さんとか、郷さんが、どうやってんのかなって、すごいちょっと研究したんで、僕は。研究してはい。今年は違う。今年はプロの芸人が素人が研究してる。いやいや、すごい。郷さん、すごい、聞いた。だから、こういうことかだとかね。分かったんで。島田とか上田でしょ、上田とか、ね。上田なんかめちゃくちゃウケんだから。どうせだったら、寛平さんとかさ、プロのその、喜劇の人勉強したいんじゃないの。いやいや、それだと。何素人の。なんでそれだとエレカタ劇団では通用しないと思う。するわするわいや違う、あれ。そういうことで、何を言ってんだお前、寛平さんとかに。あー、もう悩んじゃってるな。変な方向。うちの方向ではない。変な方向入っちゃってた。そうだったら受けるはずだよ、ちゃんとね。やっぱそうよ、うん、そっちもあるからね。そうね、うん。ちょっと、今年は。そしたら、とにかくもう吐きがないんだもん。声が、まあ聞こえないしさ。ハキは本当のダメ出しだから。本当のダメ出し。なんか、演技が、この辺でやってんだよ。もう、口から20センチぐらいのとこでやってんの。だからわかんねえんだよ。CM! ありますよ、今年は。ハキ出しますよ、今年は。CM! ないんだよ、もう。エレカタの設備ここからは NFT マーケットプレイスアダムバイ GMO をスポンサーに迎えてこちらのコーナーをやっていきます。エレカタのアートディレクター片桐さんお願いします。エレカタとデジタルアート。今世界的な流行を見せている NFT アートを中心にデジタルアートについてもっと身近により深く学んでいこうというコーナーです。はい、先週今田賞が決定して我々3人の賞がそれぞれ決まりましたよね。はい、はい、片桐賞がラジオネーム泥人形さん、やつい賞がババおうちカエルさん、今田賞が、はい、ラジオネームスプーキーの稲垣さんということで。そうなんです。これも全部タッチが違っていいですね。そうなんですよ。すごい多彩だよね、みんなね、リスナーさんが。本当に才能がある。そうね、はい、まあいっぱいね送っていただいて皆さんありがとうございました。そしてですね、ニュースが届いてますよ。何でしょう。片桐賞に選ばれたラジオネーム泥人形さんの泥人形ストアがアダムバイ GMO さんの出品してますので、ぜひチェックしてみてください。すげえ。ひらがなで泥人形で、カタカナでストアーって、今さ、もうチェックできますから。泥人形さん。呪術的でしょ、それ、完全に。泥人形さん、世界に羽ばたいてほしいな。ね、いや、でもすごいね。この入れ方のあれだけじゃなくて、他の絵も出てますからね。独自性がちょっとノスタルジックな感じというかね。そうそう、これ選ばれた、その画風もまた違うんだよね。そうそうそう、他の画風も描けるからね。そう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 。いろんなの描けるから、ね。なるほど。人形さん、じゃあちょっとね、見に行ってみてください、まずはね。ね、見てください。さあ、それで続いて、先週から募集を始めた新たなデザインテーマの、今回初回です。はい。テーマは何でしょうか。その時、エレカタがいた。ね。
この世界には様々な歴史的瞬間があります、うん、実はあの日あの瞬間にエレカタがいたんですということで、例えばサッカー日本代表ドーハの悲劇の瞬間、エレカタもピッチで崩れ落ちていた。あ、ライト兄弟の人類初飛行の瞬間、エレカタも隣で飛んでいた、うん、本能寺の変に実はエレカタも関わっていたなど、歴史的な瞬間を切り取り、そこにエレカタの3人がいた体で皆さんの書いた作品を募集しています。いや、まあ、あくまでこれイラストなので、写真の合成やコラージュはご遠慮ください。まあまあいろいろね、権利とかオリジナリティがね必要なんでありますからね。はい、はい、いやでもこれちょっとハードル高いんじゃないかな。でも俺はなんか普通に見たいな、ね、書いてくれたかな、みんな来てますよこれ。あ、来てる、はい、すごいな、これ見たいわ、はい、どこに書いてくれたんだろう、はい、ね、ケツミネームライダーボーイさん、前も送ってくれましたね、はいはい、ライダーボーイさんむっちゃいっぱい送ってくれて、まあ、ありがたいね、ほんとね。だから早いんだろうね、またね、仕事も。いや、よかったんだけどね、うん、そのまあ選べなかったんですけど、かまゆでのデジタルステッカーをご紹介していただいたものですとね、絵、うんうん、はあんまり書いてこなかった僕ですが、はいはいはい、3人に褒めていただいたり、やついさんはツイッターでリツイートしてくれたり、嬉しいことばかりで、うん、調子に乗りどんどん楽しくなってきちゃいました。そういう人も探してたよ。そうなのよ。他のリスナーさんのうむさには、うまさのことだな。うまさのことをもっとびっくりして、うむさって書いてますけどね。うむさには驚愕し、ビビり倒しましたが、恥ずかしながら、その時エレカタがいたのテーマでも、古代エジプト壁画風に書いてみましたので、ご冊集ください。ギリジンホテプ4世を杖で殴ろうとするヤツンカーメンと、それを仲裁するふりして、焚きつける進むホテップです。あ、一応ね、ちなみに名前もね。あ、ちなみに文字はヒエログリフのアルファベット対応で、エレカタの決意と書いてあります。おしゃれ。いいじゃない。はい、どんな感じでしょう。これですね。はい。いいね。いいですね。エジプトの壁画、この壁画の、はい、壁画感がすごい出てる。うまい、ね。わかるよ、でも片桐今立ち。あ、そうね。俺、うん。なんかこの中、こう、ひょろっとした線がすごい合ってますよ、これ、ね。合ってる、え、これすごい。え、これ、残ってないの、これ。全然上手くなってますけど、急に。これエジプトに残ってないの、これ。これはそのまま写真送ってきちゃったかな、撮ったやつを。そんなのないよ。これエジプトのやつだ。エジプト、これエジプトにあるやつだから、これ。俺メガネかけてんじゃん。ちょっとあの、ダメです、NG ですね。いやいや、これ書いてますよ。エジプトさん、すいません、NG です。いやいやいや、ヤツンカーメンとかいないですからね。いたんじゃない。ギリジンホテプ4世、ヤツンカーメン、うん、今たちが、進むホテップですね。ホテップとホテップがある。なんか有名なシーンなんだね。なんかあるのかね。この上が、このヒエログリフがこれまんま、エレカタの決意になってるみたいですね。ローマ人みたいな感じで。あ、それがそのヒエログリフ。古代の言葉で、はい。なんかあるよね。なんか鳥みたい、小鳥みたいなね。そうそうそう。なんか、アルファベット対応できんだよね、うん、これね。あ、そうなんだ。解明されてんだね。そうなんですよ。はあ、いや、素晴らしい。もう一つありますよ。エキスポ81。エキスポ。庭の石をめくったら、うん、エレカタの顔をしたダンゴムシがいたという設定。なんでだよ、これ。ああ、いいね。その時そこにいたのね。そこにいたね。日の当たらないところでも強く生きてる様子が、エレカタと共通してると思ったので書いてみます。なんてこと言うんだよ。エレカタのコーナーはすべて参加する主義ですので、とりあえず送ります。ありがとうございます。一周でこれ来てますからね。ありがとうね。わぁ、うまっ。え、うまいな。気持ち悪いですけどね。エキスポは何やってもいいんだろう。うまいんだね。うまいんだね。うまいんだね。すごいね。ベルセルクのベヘリットみたいな。これは。感じだけど。ちょっとすごいですね、これね。松ぼっくりみたいな感じもある。そうだね。その背中に俺らの顔があるっていうね。いるダンゴムシ。ダンゴムシ。いや、これ。カラジムシかな、どっちかといえば。ちっちゃい虫ってことだよね。あ、そうよ。影からやってますよ、ね、影から。想像してたのと違うな。これは、ね、あの、最初は乗っ取ってたけどね。ヒエログリフまだ分かりやすい、ね。まだ分かるけども。あの、ダンゴムシだね。そういうことなんだ。うん、まあまあどういうことでもいいんだ。その時そこにエレカタがいたということですから。岩を取った時にエレカタがいたっていう。石を取ったら。石を取ったら。だいぶテイスト違うんだな。ああ、なるほど。はい。そう、ということでございますかね。はい。はい、ということで。こういう感じで。やっていきたいと思います。で、来週からは毎週、決意賞っていうのを発表して。ね、はいはい。はい。泥人形さんのように NFT アートの出品に向けて展開していきたいと思います。うん。もちろん今日紹介したラジオネームライダーボーイさんや、エキスパー81さんの作品も候補に入ってます。なるほど。なお、惜しくも賞に選ばれなかった作品も番組サイトなどで紹介させていただきますので、ね、いっぱい来てたんだろうな、どしどし、ご応募ください。これまた新しい展開なんでね。はい、お願いします、皆様。いきたいと思います。はい。宛先は elekta@tbs.co.jp、elekata@tbs.co.jp、エレカタとデジタルアートのコーナーまでお願いします。ここでアダムバイ GMO からのお知らせです。皆さん NFT ってご存知ですか？ NFT はコピーが簡単にできてしまうインターネット上のデジタルデータに唯一のものとして価値を持たせ、それが本物であると証明する仕組みです。
そんな NFT が多く出品されているのが NFT マーケットプレイス、アダム by GMO。 アダム by GMO は NFT 出品購入のためのウェブサイトです。デジタルアートやトレーディングカード、人気漫画家による書き下ろしイラストなど、さまざまな NFT が出品されています。あの有名なクリエイターの作品や掘り出し物の一品まで、あなたの欲しい NFT がきっと見つかる。オンリーワンのデジタルアートが探せる買える NFT マーケットプレイス、アダム by GMO。 詳しくはアダムスペース GMO で検索してみてください。なお、ご利用の際は出品されている作品のストア詳細をご確認いただくようお願いします。以上、アダム by GMO からのお知らせでした。आई बसान करे भल बदरपुर के टोली मार दे बोली के बुझे बोली आई बसान करे मोहिनी के टोली さあ、久しぶりにこちらのコーナー行きましょう。生きててよかった10個の事柄。エレガタリスナーでも1週間あれば生きててよかったと思えることがあるはず、はい、生きててよかったなと思えることを何とか10個見つけて送ってもらうというコーナーでございまして、ね、久しぶり、これもエレガタの、ねコント太郎時代から、うんはい、本当は毎週やってたんですよね。だから1週間ってなってるんですけど、うん、最近はもうあの人生で良かったと思ったことを10個送ってもらう、もうちょっとした自助伝的なね、うん、コーナーになっておりますけれども、うん、久しぶりに届いたということで、何が10個たか、紹介しましょうね、うんいきましょう、薄毛のロン毛、うん、あれだよね、韓国のリスナー、はいはい、確かね、はいはいはい、去年エレカタの決意に韓国人リスナー、うんうん、僕が今までの人生で生きててよかったと思った10個の事柄のメールを送って、うん、今田さんに、うん、日本語流暢だねと言われてから、うん、約半年が経ちました、うん、あでもすごいな、半年で約半年で生きててよかったと思った瞬間、めっちゃたまったね、うん、めちゃくちゃ日本語うまいよね、うまいというか、うんね、めちゃくちゃ勉強してるってことでしょ、こんな書けるんだもんね。ねえ、まあ、うん。翻訳してるって感じじゃないもん、ね。まあ、そういう感じじゃないけどね。変じゃないもんね、それ、うん、全然違う。ねえ、韓国に住んでるんだもんね、しかもね。うん、行きましょう。一つ目、日本に行けるかも。うん。お留学生として日本の大学に進学するも、うん、コロナのせいで入国ができなかった僕だ。そうだ。昨年11月、外国人の新規入国を認めるという発表があった。あったね、なんかね、それ。これでやっと日本に行ける。おい。早速送別会までやっちゃった。いいね。諦めずに待ち続けてよかった。生きててよかった。そうよ。そうだよね。それで入ったんだからね。そうだよ。に、日本に行けないかも。いいことに入ってるぞ。どうなの？今年大学1年生の僕は順番がだいぶ後になっているらしく、うん、1年生は1月からっていう発表があった。あ今年の1月ってことかな？2年でしょ、うんうん、送別会の次の日にそれを知ったんで、友達に嫌っていうほどいじられた。浮かれすぎは良くないと学んだ。生きててよかった。ああ、でもいいじゃない。友達もね。12月、日本に行けない。あ、決まっちゃったの？オミクロン株の拡散に。それだ。11月から認め始めた外国人の新規入国をまた禁止する発表があった。そうだ、これで年内に日本に行くという夢は完全にさよなら。いやー、コロナの怖さを知った、ね、あの時はね。4、確かにね、2月、レバ刺しうまい。まあいいね。いつ日本に行けるようになるかが全くわからないから、とりあえず韓国にいるうちにレバ刺しをいっぱい食べておくことにした。日本じゃ食えないからね。レバ刺しおいしい、生きてよかった。いいな。5、3月、
マジで日本に行ける。え、3月 ?12 月から止まっていた外国人の新規入国を3月からまた認め始めるという発表があった。うん、しかも今回は優先順位がないのですぐにでも行ける。やった。早速大使館に行ってビザの申請をしてきた。すごい。いいよ。これだけ辛くても待ち続けてよかった。頼むよ、来てよ。6、3月。日本に行けないかも。僕を含む家族全員がコロナにかかった。ああ、それ。幸い、みんな症状が軽かったので、家族みんなでおうち時間を楽しむことにした。長年家族旅行にも行けていなかったので、家族がこんなに長く一緒にいるのはすごく久々だった。日本に行く前にみんなで思い出作りができてよかった。生きててよかった。前向き、前向き。7、3月、日本に行けない。無事コロナが治り日本へのフライトを予約、入国前の PCR 検査を受けたところ、コロナが治ったにもかかわらず陽性が出た。出ちゃうんだよな。入国72時間以内に陰性が出ないと入国ができないので、 PCR 検査を4回受けたけど、全部陽性。医者には、多分君これ3ヶ月は陽性出るから、もう無駄なことしないで早く帰った方がいいよと言われた。しょうがないからレバ刺しでも食べに行った。またレバ刺しは美味しい、本当はそこまで美味しくはないけど、美味しいよ。ずっと韓国にいるってのはレバ刺しを食べれるぐらいしかメリットがないから、美味しいと信じるしかない。レバ刺し美味しい、めっちゃあるだろ、いいとこ。8、3月、これはマジでマジでマジで日本に行ける。本当？医者にボロクソ言われてから1週間諦めきれず、また PCR を受けたところ、陰性が出た。よしよしよし、頼むぞ。おい、やぶ医者、頼むぞ。3ヶ月出るって言われてたからね。聞いてるか？どうせ聞いてねえだろ。日本語わかんねえからな。お前。お前は日本語わかんねえから。面白い。お前からあんなこと言われて1週間後陰性だぞ。ありゃ3ヶ月だよ。ビビらせやがってクソが。まあなんか難しい、ね。お前顔と名前覚えたからな。いや、もうすげえ恨んでんじゃん。でも許してやるよ。あ、よかった。ないけるからな。誰に何を言われよう、とも諦めずに頑張ってよかった。うん、9、4月1日。4月。日本に来た。おお、大丈夫か、エイプリルフール。子供の頃から夢見続けて、やっとやっと日本に来れた。エイプリールフールだったから、周りの友達には嘘だと思われた。空港での数時間の検査と手続きも、7泊8日の隔離も、何もかもが楽しい。まだ疑ってコロナ禍になってずっと止まっていた僕の時間がやっと進み出した。嫌な思いも、辛い思いもたくさんし、やっとやっと日本で暮らせるようになった。大学にも行ける。憧れだったキャンパスライフ。二度と帰らない。生きててよかった。極端だね。家族始まったばっかりだろ。めちゃくちゃ好きじゃん。うん、最後ね。ね、5月。うん、今月だ、うん。すげえ。アフロヘアになった。なんで？なんで？何があったんだ？日本来たから。なんで？日本じゃないでしょ。全然わけわかんない。あんま見ない。日本デビューの大学生は、アフロヘア専門の美容院に行って4時間かけてアフロヘアになった。なんで？大学に行ったら可愛い女子に頭をいっぱい触ってもらえた。ああ、なるほど。アフロになってよかった。生きててよかった。あ、来た来た、いやー、ようこそ住んでんだ、ようこそよ、住んでんだね。あ、ちょっとね、エレマが入ってさ、ね、エレマがバーベキュー着ないよ、6月。そうだね、うん、薄毛のロン毛、うん、会いたいよ。違うけどね、今はアフロの、うん、あ、そうか、アフロの薄毛のアフロでしょ。薄毛のアフロだろうか分かんないけど、薄毛だからアフロだからかな、うん、アフロのアフロじゃない、うん、まあまあそうなってればいいですけどね、来てよ、いいね、会いたいね、せっかく会いたいですね、ぜひぜひ皆様、いや、いいじゃない、いろいろあったね、やっぱコロナで、ね、コロナはいろいろあったんだよ、ね、大変だったね、だから今がもう2年生になってるのね、留学生みんな大変だもんね、よかったね、キャンパスライブもあるんだね、大学もだってもうずっとリモートだったけど、まあ去年までまだ、ね、だからその時来てもあんま楽しくなかったからね、そうだね、よかったよかったよかったということで、あなたの生きててよかった10個の事柄を教えてください。宛先は elekat@tbs.co.jp、 elekat@tbs.co.jp、 生きててよかった10個の事柄のコーナーまでお願いします。続いてはこちらのコーナーです。今度会ったら言ってやるよ、本当は言いたかったけど言えなかった、今度会ったら言ってやるよとために溜めた思いをドバッと吐き出してもらうコーナーでございます。皆さんが心の奥に溜まったものがたくさんあるようなので、早速紹介しております。では行きましょうか。こゆいママ、おい、昔同棲していた元彼、元彼、お前偉そうな顔して言ってたな、うん、俺うんこしても1回しか拭かないから。いや、かっこよくね、トイレットペーパー大、ああ、なるほど。出したくないんだけど。出したくない。ああ。同棲中だから、ね。自分が使わねえからってことです。いやいや。トイレットペーパー代、私も半分出してますけど。いや、もう結構ちゃんと、いや、それより、だからお前のパンツ、うんこがついてんだよ。ああ、そっちなんだ。うん。それ、ま、一回手洗いしてたの、ね、私なんだけど。
優しい、ね、私は念入りにお尻を拭く派だから、消費量が多く、あの時は言えなかったけど、今度会ったら言ってやるよ。合わないよ。お前の前に付き合っていた元彼は清潔感があっていつもいい匂いだったから、パンツ脱がした時におしっこの香りがほのかにした時興奮したけども、あ、そうなんだ、お前からはうんこの匂いがして吐きやしかしねえわ。よく一緒に住んだんだ、うんこ野郎。よく同棲したな。言いたかったんですよね。うんこ野郎。すごいな。すごいね。清潔感があるとおしっこの匂いがしても、まあ、興奮に変わる、うん、そうね。そういうのがあんまないんだろうね。うん、うわ、今回はっていう。うんこのやつはうんこ野郎。うんこ野郎だから。厳しい。学生時代とかなのかな。わかんないけどね。まあでも社会人なんじゃない？社会人だから。まあ若い時のね。うん、ケチ臭いよな。そうね。トイレットペーパー代って大正ぐらいじゃん。それも半分ずつにしてるからね。だって何個も入ってる、250円ぐらいじゃん。まあ300円とかね、そんぐらいだね。1回しか400円ぐらいでしょ。全然使わねえからって。こいつマジで本当に付き合わない方がいい、このやつとは、ね。めちゃくちゃうんこすんのに、鉄の穴小さい。こんなケチなやつ。絶対付き合わない方がいい。だからよく分かれてるね、うん。最悪だよ。シロタみたいなやつだ。めちゃくちゃ、とばっちり。シロタそういうとこあるな。まあ、そうな。ケチだから。金持ってんだよな、あいつな。めちゃくちゃ持ってる。ケチだね。星川が怒ってたもんね、先週。ね、そう。なんかみんなで、家族みんなで食べて、うん、キャンプね、子供も同じで、うん、額取られたって言うんだね。うん、そう、子供もいいよね。いないから、一人。星川家族、うん、星田家族、うん、城田。城田ね。まだ2歳とか3歳の子供から、ね、うん、もう、頭割りされたって、うん。ちゃんと、ね。子供代金大体半額だよね。まあ半額ぐらい。半額も食わないし。入場料とかでも。まあ、外だったらね。うん、だってまだ3歳とか2歳とかでしょ、そんなの取らないよ。子供料金も取らないよ。その3歳、2歳も同じ、うん、お太郎と同じお金。を取られたって。ものすごい恨んでた。やっぱ恨んでたよ ね, ね, ね。それを星川ものすごいあの時言ってて。うんうん、言ってた、ね。それ放送してないよ、ね。してないよ。あれ多分 CM 中かなんかだったから、ね、うん。で、俺らも、はいはいって言ってたけど。言ってたけど、やっぱ。星田も星田でツイッターで言ってたからね。うん、言ってたから、ね。細かいやつね。うちの子供のお金まで取られた、うん、あいつだけは絶対許さねえ。うん、そのくせさ、うん、奥さんに鼻買ってってさ、感受性が言う、うん、バカ野郎、うん、いや感じてんだよ、でも子供から同じで金取ってるくせが、あ、銭ゲバ野郎がよ、でも呼んじゃうんだね、面白いんだよね、うん、期待しちゃうんだよね、呼んじゃう、そういうのをね、そういうの期待しちゃうんだよね、期待しちゃうんだよ ね, ね、探しちゃうんだよね、憎たらしいとこね、でも出してくるからね、コンスタントに、コンスタントに出せるってのがすごいよ、してくんのよね、シロタのコーナーすぐ終わっちゃったもんね、シロタ感ね、本人ほど強くないっていないんだよね、いないいないいない、シロタ認定出なかったよね、そうなんだよね、うん、あれは唯一無二なんだよ。唯一無二のムカつきなんだよね、あれ。だからみんな吸い寄せられちゃうんだよ、あのムカつきにね。うん、吸い寄せられちゃうムカつきってなんだよ。いいな、やっぱ素人のムカつきはってなっちゃうね。うん。うん。旗から聞いてると。なんか何にも食ってほしくないわ、あいつに。もう食ったらムカついちゃうもん、ね。物を食った時にムカつき王選手権で優勝すると思うんだけど。物を食うテレビチャンピオンね。いいよ。マジでムカつく飯の食い方チャンピオンだと思う。見たいけど。ムカつく飯の食い方大会開こうかな。あいつの強さをみんなに見せたいわ。わかんないよ。想像がつかないもん、ね。食い方もムカついちゃうの。お金をおごるおごらないじゃなくて。その渡すから。くちゃくちゃとかじゃないわ。全員にスパムおにぎりを渡すから、うん、その全部取って、やりたいわ、うん。そうね。勝てないと思うよ。いや、わかんない。気をてらってないのにムカつく食べ方っていうのは。いや、汚く食べるとか、そういうことじゃない。そうじゃないのよ。全然普通に食べてんだけど。なんかもう、少年からムカついてきちゃうっていうか。ひどい。みたいな、なんだろうな、あの、美味しそうに食ってるような感じなんだけど。あ、まあ、本人はね。本人はね。美味しいよって顔してんだろうね。誰が戦えるやついるかな。ちょっとスパムおにぎりの会社、なんか提携、やるわけねえじゃん。隠しねえよ。そうだよ。ムカつくな、こいつスパムおにぎり食ってんのってなったら。なんでそれ、やりましょうってなんだよ。なんで嫌だろ、そんなの。美味しく食って。めっちゃ売れるじゃん。美味しく食ってくれればいいよ。このコーナー流行れば。まあコーナーが、ね。めっちゃ売れるんだよ。スパムおにぎりがだって。あ、まあまあ。その、みんなでね。もうこれが、もう正式のものになれば。正式のね。大会用だからね。梅おにぎりじゃないから。大会用スパムおにぎり。大会用スパムおにぎり。公式スパムおにぎり。公式のね。大会用スパムおにぎり。うん。まずは食べ方ムカつく王選手権がどういう風なのかって本当ムカつくかどうか目の前で食わしたいよ、うん、君たち、そんなわかんないよね、だってそれはもう
見てるじゃん、今までの白田のさ、そのムカつきを、うん。そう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 。だから、その、乗っかっちゃってるの。いや、違うのよ。溢れてる、溢れちゃったんだよ。でも、そういううがった目で見ちゃってるムカつく目線で。なんか、こいつムカつくな、食い方ムカつくなっていう経験はあるでしょ。うん、別に白田に限らず。まあ、なんとなくはね。うん、そうだよね。うん。わかるけど。わかるでしょ。うん。あ、こいつみたいな。まあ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 。うん、あれのもうそのすごいもうこそいでこそいで残ったようなやつが白田だから、うん、もう本当濃い描いた大吟醸、うん、濃いやつだ、うん、そういうやつだ、それはすごいね。だ俺我こそはっている白田に勝てるって分かんないよ、分かんないんだよね。じゃあ今勝てる、今だちお前ムカつくスパムおにぎり食べれる、ムカつく顔でお前食えそうだな。うん、うん、まあね、頑張ってみるけどね。ちょっと戦う、ちょっと取ってみようかな。うん、どっかでね、なんかね。だから、ゆくゆくは大変。あいつは何にも考えないでいいと思うんだけど。うん、だから逆に、普通にカメラとか回さない方がいいかもね。エルバトで、そのイベントをやらないの、スパムおにぎりをムカつく顔で食べる選手権。ね、だからもう今、だからまあどうなるか、ね。コロナだし、まあ最も最悪の状況なんだけど。うん、そうね。だからムカつくよね、またね。本当だよ。聞いてるスパムおにぎりの会長さん。いや、聞いてねえよ。聞いてねえって絶対。わかんないよ。まあね、打ち解くみませんか、その。ムカつくスパムおにぎり食べたい。とりあえず企画書だけ送ってみよう、あえてね。なんだこの企画書って何、美味しく食べてんだけど見てる方がムカつくってことですよね。スパムおにぎりは美味しいんだよね。美味しいんだけど、スパムおにぎりじゃなきゃ引き出せないもん。やっぱあれが美味しいから。知ってるからね。こっちは知ってるから。あんな美味しいものを食べてるのにこの顔してるっていうのが腹立つんだよね。うん、本人は美味しく食べてるだけなんだよね。食べてるだけ。ただ食ってるだけ。コンビニのやつね。俺のかけらの梅おにぎりも。バカつくなあいつ。かけらのおにぎりも。かけらのおにぎり食う選手権もやりたいわ。なんか同じだよ。まあ大会の時ってそっちの方が1回戦から。そうだね。かけら1回、1回戦。うん。かけらが1回戦。ポンちゃんはスパムおにぎり。スパムおにぎり。決勝だろうね。うん。もしかはもう、出なくていいよ。うん、いずれにせよ別にその印象に残らない。やっぱ覇気がないから。お前の食い方。もしかは無理だろ。お前の食い方覇気がないんだよ。食い方は吐きがない。食い方は吐きがない選手権。もうやめた。値段悪いようなガリガリだしな。そうですね。ああ、確かにね。食い方は吐きありますよ。食い方吐きないだろう。ないでしょ。いや、こう見えて大食いなんだよ。痩せてるから。そうなんだ。そうかそうか。だから、ガツガツ。でも、だからムカつくんじゃない、ちょっと。こんな痩せてるのにこんな食ったらみたいな。印象のもんだ。顔が見えない。印象残らないってな。顔が潰されてる。顔が潰されちゃってる。思い出せない。潰されてないっすよ。俺、顔潰されてないっすよ。絵描きが。確かに。絵描きが顔をうまく描けないような顔してるもんな。あります、ちゃんと立体。ああ、描けないって時に塗りつぶしちゃったみたいな。2B でやっちゃってるから。ちゃんと立体あります。フランシス・ベーコンみたいな。してないっすよ。ということで、皆さんの言いたくて言えなかった一言を送ってください。宛先は言える言える言える。届かないよ、お前の言葉。今度あったら言ってやるののコーナーまでお願いします。届いてるでしょ、ちゃんと。はぁ、CM だ。またこのパターンだよ。テレレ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 、曲流れてるから歌えなくていいんだよ。エレ方のケツビ、エレ方のケツビ、歌ケツビ。あー、このムカ、これもムカつかない、これ。あー、ムカつくな、その後ろ楽しい。すげえなぁ。白楽しの部活子写真集欲しいぐらいだよ、ほんとに。白楽しい T シャツもあるよ。なぁ、まあそれはいいんだよ、別に。それはまだね。まあ自分でデザインしてね。もう盛り上がっちゃって、白楽しの部活子写真を掘り起こす、ディグすることに今夢中になっちゃって。これは保存だな。さあ、ということで TBS ラジオエレガタの決意エンディングのお時間です。本日の放送、月曜日にポッドキャストでも配信、アーカイブとしていつでもどこでも聞けますので、ぜひ登録お願いします。そしてエレガタの決意ポッドキャストの番外編として、我らが事務所ティンクルコーポレーションの、新人たちがですね、新人って新人じゃないか、芸人たちが週替わり、新人も多いか、最近は週替わりでパーソナリティを務める番組が配信されております、うん、それこそもう若手ね、白太郎氏も越田優もやりましたからね、うん、番組タイトルはティンクルの頭冷やせ、来週月曜配信の担当はムフロンズの2人です、うん、うちでは最年少というか若いみたいですよ、一番28とか。ちょっと交流がなさそうよね。なんでムフロンズさんぐらいになると。うん、そうなんですよ。だからちょっと聞いてみたいですよね。うん、ということで皆さんぜひとも、聞いてください。さあ、それではもろもろお知らせです。はい、今日ですね、サウナ、の番組が、放送。いやいや、チームエレカタにタロシを置くんだよ。これの最も好きな。これはムカつく。俺の
最も嫌いな仕事のムカつく顔ね。これ保存だな。ちょっとエレカタでね、勝手に、あげちゃうかもしれませんけど。これは保存だわ。ムカつくなぁ。T シャツ作ろうかなぁ。あいつムカつく。この顔で白田の T シャツ作ろうかな、勝手に。わーおみたいな、レストランでね。そうそう、ちょっとおどけた。おどけるとムカつくなぁ。いや、いいですね。旅するサウナ、BSTBS、はい、こちらが、神奈川。ノロロッジ&埼玉ノーラ殴りで、うん、やりまして、アルコ&ピースの酒井健太君と篠原里奈アナウンサー、うん、TBS アナウンサーの方と一緒に、はい、今日放送だったんですけど、うん、TVer でね、見逃し配信全然やってますので、ぜひ TVer で見ていただけるのが一番いいですから、うん、旅するサウナぜひ見てください。そしてやついフェスティバル2022、いよいよあとの30日、うん、1ヶ月前となりました。こちらのチケットが発売中です。6月18、19の2日間渋谷でございます。それに伴いまして、グッズ等々は、クラウドファンディングで買うことができますので、ぜひクラウドファンディングをやっていただければと思います、うん、もう出演者もね、ものすごい、豪華な形になっておりますので、来週26日には最終の全アーティスト発表もありますので、お楽しみに。はい、はい、私は、毎週月曜日23時6分からやっています。テレビ東京、吉祥寺ルーザーズ、5月23日は第7話でございます。よろしくお願いします。そして、毎週金曜日21時25分からやっています。東京 MX、私の芸術劇場、5月27日の金曜日は、向井純吉アトリエ館。これは良かったですね。見てください。はい。私、今たちは、ワーキングステージビジネスライクプレイ2という、舞台、コメディですね。こちらの方出てます。6月3日から12日まで新宿フェイスというところでやりますので、面白いんで、ぜひ、お時間あれば、見に来てください。ということで TBS ラジオエレカタの決日、今夜はこの辺でさようなら。さようなら。